デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このチュートリアルでは、Lenovo ThinkPad E14の画面を交換する方法をステップバイステップで説明します。まず、必要な工具を確認しましょう。ドライバーセット、プラスチック製のスパッチャー、そして静電気防止リストバンドを用意してください。\N/N 時に、ノートパソコンを完全にシャットダウンし、電源アダプターを抜いてください。バッテリーを取り外すために、底面のネジを外します。これには、トルクスドライバーが必要です。\N/N バッテリーを外したら、画面の周囲にあるネジを外します。これらのネジは通常、プラスドライバーで簡単に外せます。ネジを外したら、画面を持ち上げるためにプラスチック製のスパッチャーを使います。注意深く画面の周囲をこじ開け、破損しないようにしましょう。\N/N 画面が外れたら、内部を掃除することをお勧めします。ホコリや汚れが内部に溜まると、パフォーマンスに影響を与える可能性があります。\N/N 新しい画面を取り付ける準備ができたら、元の画面と同じ方法で接続します。接続が完了したら、画面を設置し直し、ネジを締めて固定します。\N/N これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。また、義務のない専門診断を行うことも可能です。\N/N すべての作業が完了したら、バッテリーを再度取り付け、底面のカバーを元に戻します。\N/N 最後に、電源を入れて新しい画面が正常に動作するか確認しましょう。もし問題が発生した場合、修理前の見積もり提供を行っているので、安心して問い合わせてください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。